プロレス裏話、登録してね。アントニオ猪木はガチで強かった。猪木さんは日プロに来たどのメダリストよりも強かった。日本プロレス入門時、俺のそれまでの人生は全勝だった。日プロ道場でも問題なく勝てた。皆が一番というアントニオ猪木にセメントを仕掛けた。完敗だった。柔道メダリストだった坂口誠二や荒井ロモサも誰一人として猪木さんには勝てなかった。アントニオ猪木は団体のエースでスター。これは必然だったんです。星野勘太郎。猪木の寝技の師匠はカール・ゴッチ。多くの方がそう思っているはずです。しかし猪木にはゴッチだけでは教えられなかったはずというテクニックをたくさん持っております。最先端の総合格闘技で使われている技、有効な技をプロレスラー時代には稀に見せていました。猪木はガチで強かった。その秘密は日本プロレス説。今回はゴッチ道場が日本に正式に開かれ、ゴッチからしっかりと寝技をトレーニングしてもらう、それ以前の猪木の話を中心に行っていきます。ゴッチだけでは説明のつかない技の数々、どうして猪木は身につけたのか、そこに焦点を当てていきます。猪木のアマレステクニックなどはどこで身についたかから始まります。プロレス裏話、登録してね。猪木の本物の寝技技術を最初に公開したのは猪木アリ戦の公開スパーリングの時ではないでしょうか。猪木はアリ戦前の公開スパーリングでアキレス腱固めや膝十字、柔道のテクニックである三角締めや股先といったアマレステクニックから柔術テクニックである引き込み、膝固めや腕十字など、さらにガードポジションから相手を足でコントロールするという柔術を身につけているとしか思えない数々の技を裸の姿勢でそれをやってのけています。これにモハメド・アリはびっくりしたんですよね。寝技経験者なら誰でもわかるくらい猪木のそれはすごかったです。結果アリが帰る帰らないで揉めた後に猪木はルールによって完全に封じ込められたのであります。プロレス裏話。他の試合でもガチンコで行われた韓国でのパクソンナン戦、そしてパキスタンの英雄ボロブラザーズのアクラム・ペールワンとの一戦では有形のサブミッションと裸で柔術のグラウンドテクニック UWF プラス柔術をやっているような動きをたくさん見せております。そしてアクラム・ペールワン戦では最後は木村ロック柔道の関節技でペールワンの腕を折ったのです。アクラム・ペールワン戦では試合直前にセメントを申し込まれきっちりグラウンドで圧勝しました。このアクラム・ペールワン戦の時には猪木はモハメド・アリと対戦した後で世界的にアリと戦った男として有名になっていました。わざわざ忙しい時にパキスタンに行ったのかというと、単純にギャラが良かったからです。でその後日本に帰ってしばらくしてジュベル・ペールワン戦をオファーがあるんですよね。それでセメント仕掛けられてまた行く猪木さんもすごいですよね。ジュベール・ペールワン戦は寝技はガチ、パンチキックの部位は顔面への攻撃はなしというルールで行われたはずです。そして猪木にペールワンサイドから負けなくていいから勝つことだけはしないでくれと言われて10分5ラウンド50分の戦いを引き受けた猪木さんは本当にすごいですね。そして10分5ラウンド猪木は下の状態からオイルをベタベタに塗りたくったジュベール・ペールワンとほぼ互角かそれ以上の戦いを見せております。この試合は本当に見応えがあります。このペールワン一族とのガチンコ、そしてパクソンナンなどの話はまた動画で出させていただきます。本当に猪木は桜庭和志を見ているようで、レスリングのポジショニングの動きを見ているようでもあり、柔術家が戦っているように見えたり、猪木のセメント、ガチンコ、シュート、そちら関係は猪木あり状態を筆頭として様々な寝技の経験者しかできないであろう技がすごく出ておりますので、ぜひ検索してご覧くださいませ。猪木は本格的な柔術を日プロ若手時代にすでに覚えたと推測されます。それは沖地貴さん、大坪さん、北沢さんなど日本プロレス関係者の数々の証言から察することができます。それでは見ていきましょう。まずこの方は外せません。北沢元幸さん、私の知り得る中で猪木と一番スパーリングをしたと思われる方です。東京プロレス、日本プロレス、新日本プロレス、猪木と共に行動をした北沢元幸さん、カール・ゴッチやウォルクハンにも
決めさせなかった男としても有名です。北沢は当時の猪木とのスパーリングの様子などを語ります。自分は運が良かったんですよ。誰も猪木さんと戦いたがらなかったので。東京プロレスから日プロに帰ってきた頃の猪木さんはもう強すぎて、大坪さんや吉原さんに初めは決められていましたが、あっという間に追い越しちゃったので、なので誰も猪木さんのスパーリングをしたがらなくなり、僕が延々と関節技を身につけることができました。今の僕があるのは猪木さんのおかげだと思っています。僕も相当寝技は強い方でしたけど、これが猪木さんはやっぱりすごい体してるし、その当時からもう道場の中でグラウンドテクニックの各種競技全て強かったです。セメントやれば分かりますよ、アントニオ猪木の強さは。セメントというのは一人が亀の状態から始めて寝技でスパーリングをやることです。シンプルに言うとガチンコのレスリングプラス寝技ですね。猪木さんの強さは本当に別格。こんな人いるんだなって本当に思いました。猪木さんのルーズジョイントっていう噂があるけど、あれ本当ですよ。逆取ってもなかなか決まらない。スルスル抜けていくんです。でもそんな人とずっとスパーリングをできたから僕も強くなれたのです。上田馬之助さんも強かったですよ。裏では強いって噂、あれは本当です。総合格闘技がある時代だったら間違いなく日プロ若手時代の猪木さんならチャレンジしていたでしょうね。猪木さんは同期が馬場さんで絶対に強くならないと上にはいけないっていう覚悟を持って人生かけてやられてましたからね。大物プロレスラー X はこういう猪木さんの絡みつき喉に食い込んでくるスリーパーは本当に気がついたら落ちていたという感覚。アントニオ猪木のスリーパー、こんな細い上だろうとってことないだろうと鷹をくくっていたのだがすごかったですよ。とにかく早く強くなった猪木は異例の入門3ヶ月程度でデビューとなります。そのことについて猪木本人はこう語ります。最初は先輩から教えていただいて 2,3 ヶ月したら勝てるようになりました。天性のものがあったのでしょうね。ブリッジだけは強かったし格闘技経験もないやつということで私のことを舐めていたのもあったのでしょうね。ともかくスパーリングで勝てるようになったので試合に出てみろとなったわけです。猪木は猛者が集う日プロ道場で文字通り強さで早期デビューを果たしたのです。プロレスラーアントニオ猪木の近くに一番いた藤波辰巳はこういう。僕はずっと会場の付き人をやってましたので分かります。間違いなく日プロ道場の中で一番強かったのは猪木さんです。猪木さんは強いだけでなく凄さがとんでもない。どこからそのエネルギーやスタミナが来るのかなって。僕が初めて見たアントニオ猪木は圧倒的でしたよね。僕はずっと今でも猪木ファンだから猪木さんのことは誰よりも分かってるつもりです。道場での猪木を見た力道山は猪木の驚くべき強さと類いまれなる運動神経に感銘を受けたと言います。山本小鉄はこういう。オフの日に自費でゴッチさんのところに稽古に行ってたぐらいですからね。馬場さんにプロレスのリングで勝つには自分は強くなるしかない。その気持ちがあれだけ猪木さんを強くさせたのだと思います。そして北沢はこういうことも言っていた。ビル・ロビンソン戦、まあプロレスの試合、猪木さんボンボン投げられまくってましたけど、あれは徹底的に猪木さんがセールをしてロビンソンを際立たせた試合であると僕は思っていますので、総合力で言ったらカール・ゴッチ、ビル・ロビンソンは同格で猪木さんはその2人より上だと確実に僕は思いますね。身をもって知ってますから。そんな猛者たちが集まる日プロ道場、そこの道場長はとんでもない人です。沖敷菜さん、柔術プラス柔道、そんな柔術家が日プロ道場にはいました。道場長の沖敷菜さん、プロレスの基礎や力道山に空手チョップを教えたのも沖敷菜さん、この方です。レフェリーとして有名ですね。柔術の他に柔道、空手、相撲の経験があったんですね。猪木は沖敷菜さんからもコーチを受けたと。沖敷菜さんから技を教わってレスリングを感覚でやっていました。このインタビューって柔道と柔術を教えてもらったって言ってるようなもんですよね。しかもカールゴッチ道場ができる前の話ですからね。この道場で猪木は一番強かったと多くの日プロ関係者やレスラーが言っているのです。世界一か日本一かはともかく猪木がガチで強かったはまず間違いないと思わせてくれますよね。周りの方々の証言がそれを物語っています。そして渋谷に力スポーツパレスができた。それと同時にカールゴッチ道場が開設しました。その時もう猪木はゴッチとほぼ互角だったと言います。それからゴッチのサブミッションなどカールゴッチの指導を受けるわけですから、間違いなく猪木はガチで強かった説をプロレスファンとしては
信じたいものですよね。同期の2メーターを超すジャイアント馬場がいることを考えれば、猪木が上がるにはやはり強くなるしかなかった。猪木はただひたすらにどうすれば強くなるかだけを考え、練習に練習の日々を続け、後に猪木が起こした世界にも類を見ないストロングスタイル、猪木の強さへの究極のこだわりから生まれたスタイルだと思います。続きます。チャンネル登録やいいねなどコメントもすごく励みになります。最後までご視聴くださりありがとうございました。失礼いたします。ありがとうございます。